ってます。よし、来た。来た来た来た。あ、ちっちゃいのですよ。ちっちゃいのやつかね。ちょっとちっちゃすぎるな。ちょっとちっちゃすぎます。よし、乗った。いや、よし、乗った。おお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 お、来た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 。よっしゃ。まだちっこいんだこれ。よし。よし。あべら。来た来た。よし。あ、ちっちゃいな。よし。このくらいのサイズばっかりだ。おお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 。殻ちゃんとちっちゃすぎぞ。すぐ釣れる。ちっちゃいのが。本当にちっちゃさやこれ。よし、来た。大きくなってきてね。よし。おお、これ少しでかくなってきたな。いや、でかくもないか。よし。で、これは結構いく、結構いくぞこれ。おお。本当あれよし、来た。出せたかな。
出せた出せた出せた。ういや、これまあまあ、よしよしよし。しっこい。試合終了。もうちょっと暑さが和らいでから来たいな。これじゃきつい。汗めっちゃかいた今日。びっちょりやもん。ひよっこいぜ。よいしょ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 。あ、満ちてるぞもう。よいしょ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 。これが満ちてしまったな。どうやって帰ろう。よくせ。よいしょ。あ、無事。いや、よくだ。邪魔やな。よくせ。うわ、いきなり深かったぞ。パンツまでびっちょりやん。深さねえ。よいしょ。はあ、ほう。そうな気がする。お、なんか釣れてる。いやー、なんか釣れた釣れた釣れた釣れてる。引き抜く引き抜く。釣れてた釣れてたぞ。来た来た来た。どうしよう。釣れてた。まぐれで釣れた。びっくりした。びっくりした。なんか